皆さん、おはようございます。朝になったので、コーヒーを作っていきます。昨日はラギにあるキャンプで一泊してみました。一泊した感想としては、とにかくテントの中が暑くて、また蚊にとても噛まれました。前回のブンタオのキャンプ場では、守衛さんが巡回してくれていたので、ちょっと安心しましたが、今回のラギのキャンプ場では、なんと夜にはスタッフや管理人がいませんでした。一応トイレの近くには番犬がいましたけど、昨日キャンプ場に到着した時に事前に安全面を聞いていました。その時は、ここのキャンプ場は警察と協力してるから大丈夫とスタッフに言われました。てっきり夜には誰かいるものだと勘違いしていたので、スタッフや管理人が全員帰って私たちだけになった時はさすがにびっくりしました。外が明るくなってきました。キャンプ場はこんな感じです。飾り付けに凝っていて雰囲気もいい感じです。外に行きたいのですが、スタッフにバイクを預けており、どこに保管されているのかわかりません。スタッフが見当たらないので、この時はちょっと困りました。事前にバイクについて聞いておけばよかったです。朝8時半ぐらいになり、やっとスタッフに会えてバイクで外をブラブラしていきます。旅を出発してからかれこれ3日目ですが、洗濯がまだなので洗濯してくれるところを探します。ベトナムではコインランドリーではなく、店の人が洗濯乾燥までしてくれます。そもそもベトナムではコインなどの硬貨はなく、紙幣のみが流通しています。昔はベトナムにも硬貨はありましたが、今ではすっかり見かけません。さて、マップで洗濯屋さんを検索すると、7キロ先や10キロ先と遠いところしか見つかりません。なので、近くのホテルの人に洗濯をしてくれるか、近くに洗濯屋さんがないか聞いていきます。ホテルなら料金が割高でも洗濯してくれるだろうと思っていましたが、なかなか洗濯してくれるところが見つかりません。外国人が多い観光地でないと洗濯屋さんがない印象を受けました。今日はバイクのメンテナンスにも行ってきます。通常は1000キロごとでオイル交換が理想ですが、今回は荷物が多いこともあり、バイクの負担になっているかもしれないと思い、早めにオイル交換をします。できるならホンダの正規代理店でメンテナンスをした方がいいです。今回は近くに店がなかったので、たまたまキャンプ場にいた人が地元のバイク修理屋さんのスタッフだったので案内してもらいます。ただ、ホンダの正規代理店でないと偽物や粗悪品のオイルやライトと交換させられることが多いです。実際にそういうケースには何度も遭遇しました。ちなみに今回のオイル交換は2万ドンでした。路地を入ると小さな市場があったので、アヒルの卵を4つ買いました。日本ではアヒルの卵は珍しいと思います。卵焼きなど焼いて食べるものには、鶏の卵よりアヒルの卵の方が黄身が濃くて味が濃厚で美味しいです。同じ市場でマンゴーも買いました。1キロ2万ドンです。通常1キロ未満での購入は嫌がられますが、ちょっとお願いして1個だけマンゴーを買うことができました。持参してたガスボンベも使い切ったので、新しいものを購入します。キャンプ場に戻りました。今日は雲一つなく空が澄んでいて、青い空が広がっています。今日はラギでもう一泊しようと思います。というのも、バイクで走ってばっかりだったので、ちょっとゆったりする時間が欲しかったからです。また、キャンプの撤収や荷造りには時間や体力をとても使うので、まだ疲れが残っていたこともあって、今日はリラックスデーにします。キャンプ場のスタッフから洗濯機を使っていいよと言ってくれたので、服などを洗濯していこうと思います。キャンプ場の手洗い場です。
看板がカラフルで可愛いです。買ってきた材料を洗っていきます。貝は先ほどここで買いました。ちょっと小話ですが、キャンプ場に戻った時に物売りのおばちゃんが近くに来て貝を売ってきました。貝2キロで10万ドンぐらいで、よく貝も調べず、まあいいかと思って買いました。その時、キャンプ場のスタッフが近くに来て、物売りの人に、そんなぼったくりの値段でキャンプ場のお客さんに物を売りつけないでね。次同じことをしたら、ここには入らせないよ、とスタッフが忠告していました。すでに買ってしまっていたので、特に返品などもしなかったのですが、実際食べてみると、全然新鮮ではなく、さらに臭みがあって、結局食べることができませんでした。まあこれも面白い経験かなと思うことにします。買ってきた卵を水で洗っていきます。市場で買ってきた卵はまだ糞などがついているからです。スーパーで売られているものは基本的には清潔なので心配はいりませんが、市場で売られているものは念入りに洗った方がいいです。卵だけに限らず、豚肉や鶏肉、魚などもです。キャンプ場にはいろんな種類の椅子があります。風船のようにふわふわしている椅子や、寝転んでくつろげる椅子、ハンモックなどがたくさんあります。潮風に当たることもあって、少しベタつく場所もありますが、海で遊んだ後にくつろぐのならありだと思います。ここのキャンプ場はオープンしたばっかだそうで、安くて綺麗で良いところです。キャンプ場から海も眺めることができます。それではお昼ご飯を作っていきます。いつもは朝食をとらず、1日2食のみですが、旅に出てからは体力を使うので、1日3食とることが多くなりました。と言っても、今日の朝はガスボンベが切れていたこともあって、コーヒーだけでした。今日は貝のレモングラス蒸しとナスのネギ油焼きを作っていきます。レモングラスを切っていき、鍋に唐辛子とレモングラス、貝を入れて、さらに水を加えて茹でていきます。普段料理が好きなので、この旅の中でもちゃんと料理道具を持ってきました。これがあればどこでも料理ができます。これはガスバーナーです。こんな感じで使えます。また海の近くは風が強いので、こんな感じのコンパクトな風よけを準備しました。これでセットアップは完了です。家から持ってきたお菓子を食べて一休みです。ベトナムではサイゴンビールやバーバーバーというビールが有名でよく飲まれています。バーバーバーは昔はバーバーという名前でベトナム戦争の時はアメリカ兵に親しまれていました。戦争が終わった後、国によって1985年から現在のブランド名バーバーバーへ変更されました。また今では国営から民営化され、タイの大手飲料メーカーのタイビバレッジの傘下となりました。海を景色にジュースとマンゴーです。すでに熟しており、柔らかくて甘くて美味しいです。ヌイダット湖に行ってきます。直訳すると山の土地の湖です。マップ上で見るとかなり大きな湖だそうです。道路を走っているとコンクリートの道から赤茶色の土の道になってきました。今日は荷物を積んでいないので運が良かったです。というのも荷物を積んでいるときは舗装されていない道路を走るのはかなり危険だからです。湖の近くまで来たのですが、なんだか微妙です。何かの会社があったり、木や草で湖が見えなかったり、道路から湖の距離が遠かったりで、いまいちいい感じの雰囲気ではなかったです。
道路から湖が離れているとバイクを盗まれそうになった時に走っても間に合わないので気をつける必要があります。釣り竿のセットを持ってきたので人生初の魚釣りをしようと思います。スタッフから軽く釣りの仕方を教えてもらいました。餌を持っていなかったので海で拾った魚を餌にして釣りをしてみました。ちょっと釣りを頑張ってみましたが結局何も釣れなくてしょんぼりです。次はキャンプ場の裏側にある小さな池に行きました。スタッフによるとここには魚がいるとのことでしたが、なかなかここでも釣れませんでした。海だとちょっと難しいかなと思っていたのですが、池でも釣れないとなると何かが問題かなと思います。でも初めての釣りはとても難しかったですが、とても楽しかったです。また機会があればどこかでしてみたいなと思います。スタッフに蚊が多くて眠れないことを伝えると、焚き火をするといいよと聞きました。煙が蚊よけになるそうです。なので今日は焚き火をしようと思います。キャンプ場の近くを歩いて木などの燃えるものを探してきます。探している瞬間も冒険をしている感じでワクワクして楽しいです。石を並べて焚き火の土台を作り、拾ってきた木や落ち葉を良い感じに積み重ねていきます。ガスボンベで火をつけていきます。中にある着火剤や落ち葉にはすぐ火がつきますが、拾ってきた木にはなかなか火がつきません。炭火焼きの時と違って木に火がつくのに30分ほど時間を要しました。炭火焼きと違って焚き火はかなりテンションが上がります。海辺を歩いていましたが、漁船はまだ戻ってきていませんでした。昨日みたいな漁船は11時ぐらいに戻るそうです。今日はまだ早いので、漁船からの直接購入はできなさそうです。今日は海辺の近くのお店で夜ご飯の材料を買います。ここではカニを2匹と冷凍のカンパチを1匹買いました。店主が強くカニを勧めていて、美味しくなかったら返品してもいいからと言っていたのが印象的です。魚を焼くために串の準備をします。魚がかなり大きいので木の枝を使います。こんな感じに木の枝のデコボコしている部分をナイフで削っていきます。アルミホイルを剥がして魚を取り出します。本当は小さな魚を買って炉端焼きみたいに焼いてみたかったのですが、さっきのお店ではこの大きな魚しかなかったので、これを焼いていきます。炭火なので火力がかなり強いですが、魚が太いので魚の中心まで火が通るかがちょっと心配です。キャンプ場の砂浜に魚を刺して焚き火で焼いていきます。もう一本のアルミホイルで焼いているものはナスです。ナスはちょっとしたおまけです。先ほど買ってきたカニが茹で上がりました。1回目のカニより大きくて美味しそうです。前回ブンタオで食べたカニは台湾ガザミもしくは青ガニでしたが、このカニはジャノメガザミと呼ぶそうです。早速食べてみます。開けてみてびっくり。カニ味噌が大量に入っています。ちゃんと味噌と身があって大当たりです。魚も焼けました。中心部まで焼けてるっぽいので食べてみます。このカンパチは身がプリプリで甘くて美味しいです。今日の海鮮は完璧です。ただお店からもらったタレがかなり甘めでちょっと口には合わなかったです。今回は何もつけずに魚をそのまま食べるのが一番美味しいです。スタッフの人と一緒に焚き火をしながらベトナム縦断についてや
人生について夜遅くまでおしゃべりしていました。夜の12時ぐらいまでお話ししていたと思います。そろそろ寝ようかと思います。ただ、とにかく蚊が多くて、テントの中には10匹ぐらいいて、ちょっと地獄でした。スタッフが扇風機を貸してくれたので、なんとかテントに入れそうです。それではおやすみなさい。ベトライフキャンパスから皆さんにお知らせです。私たちはベトナム語の翻訳、通訳やホーチミン市内でのお部屋探しのお手伝い、賃貸物件のご紹介などをしています。何かお手伝いできるお仕事がございましたら、ぜひ概要欄からお問い合わせください。ご視聴ありがとうございました。